突然ですが、ヨーヨーを横に投げた時、ヨーヨーは自分から見て時計回りに回っています。回っているヨーヨーのボディに紐を押し付けると、このように紐が弾かれるように外れます。これをリジェクションと言います。この原理を利用した有名なトリックがこちらのショックウェーブというリピートトリック。今回は3分でショックウェーブの仕組みを理解していきましょう。まずは前提トリックであるマジックドロップを詳しく解説していきます。最初はトラピーズから右手に時計回りに紐を巻きつけた紐が外れないよう親指をしっかり立てておきます。利き手側でトラピーズをするようにヨーヨーを動かすと、手を乗り越える瞬間にリジェクションが起こります。この後、本来のマジックドロップは手前側の紐に乗せますが、少し難易度が高いので、まずは奥側の紐に乗せてみましょう。ヨーヨーの回転によってプルンと紐が外れる感覚をつかんでください。よくある失敗例とその解決策です。親指の立て方が甘いとヨーヨーが右手を乗り越えるときに親指から紐が外れてしまいます。人差し指と親指を広げる感じでしっかり立てておきましょう。ヨーヨーが右手を乗り越える際、親指が寝てしまうとうまく紐が外れません。しっかり立てた状態をキープしましょう。また、ヨーヨーと利き手の距離が遠すぎるとうまくリジェクションが起こりません。リジェクションはヨーヨーの溝と外したい紐が直角に近づいた時に起こります。ヨーヨーと利き手の距離が近いほどボディに当たる紐の角度が直角に近づき、リジェクションが起こりやすくなります。奥の紐に乗せるのに慣れてきたら、今度は手前側の紐に乗せてみましょう。親指を外側に倒しておくとリジェクションのタイミングを早め、滞空時間を増やすことができます。手前側の紐を狙いやすくなるので試してみてください。マジックドロップができたらショックウェーブにつなげてみましょう。マジックドロップの後、利き手側の人差し指を自分の方へ向けます。利き手人差し指から伸びている手前側の紐にトラピーズします。トラピーズ以外の紐をすべて離します。離すタイミングはほとんど同時ですが、利き手を気持ち早めに離します。するとマジックドロップの直前の形に戻るので、そのまま繰り返すことができます。もし利き手と反対の手を先に離してしまうと、巻かれていた紐が手前側に移動してしまいます。利き手側から先に離すことで巻かれた形がキープされ、スムーズにリピートすることができます。名作リピートトリックであるショックウェーブととっても応用が効くマジックドロップ。この機会にぜひ習得してみてください。